新井さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。まず自己紹介をお願いします。はい、旅っぽの新井と言います。で、旅っぽでは主にイベントとかコミュニティ形成みたいなのを担当して、行って、でその中でも学生、高校生とか大学生向けにイベントをやったりだとか、あとは僕たちって旅っぽって全国に学生支部っていうのがあって、400名ぐらいイベントを作るのをお手伝いしてくれてる学生さんたちがいるので、その子たちと一緒にイベントを作ったりしてます。はい、ありがとうございます。そしたら今回は世界一周した旅人におすすめの国やスポットを聞くってことなんですけど、はい、嵐さんのおすすめの国ってどこですか？はい、僕のおすすめはですね、ブラジルなんですけど、ブラジルにある、湯葉農場っていう農場を今日はおすすめしたいと思います。湯葉農場、どんな特徴があるところなんですか？まず、場所で言うとサンパウロから内陸の方に車で9時間とか10時間ぐらい行ったところにあって、で日本人の村なんですよね。で、中で全部こう日本語が喋られていて、まあ、日系人の、なんか家系の人がみんな住んでるんですけど、日本語でみんな生活していて、であと農家なんで、野菜とか果物とか育ててたりとか、あとは家畜育ててたりとか、そういうのやってる農場で、旅人を受け入れてるんですよ、そこは。で、僕も行ったんですけど、そういうバックパッカーの人たちが、まあ、農場に来ますってなったら、その人たちには、宿、寝床と、あとお風呂と、あと3食のご飯を、提供すると、農場が。じゃあ、代わりにその旅人たちは、朝7、8時ぐらいから、5時間ぐらいかな、お昼休憩挟んで5時間ぐらい農業を手伝うっていう仕組みで成り立ってて、旅人をこう受け入れている農場です。結構そこに行くとこう旅人同士のつながりとか出会いみたいなのがあるような、なんか結構旅人バックパッカー界では有名らしくって、そのブラジルに行くとやっぱお金がかからないから、そのご飯とか寝床を無料で提供してくれるから、その宿泊とかにお金かからない分、かつあの日本食が食べれる、全部日本食が出るからっていうので、日本食を求めてくるようなバックパッカーとかもいたりして、でそういう人とか集まってくるから、ワイワイ楽しく一緒に農作業したりとか毎日暮らすみたいなのを、やってました。アレスさん、ちなみにそこでどんなことしたんですか？そこは僕はね、多分10日ぐらいいたんですけど、オクラの収穫したりとか、あとはこう道をがなんか泥雨で流れちゃってちょっとデコボコになってるから、その土で埋めたりだとか、あとはなんか芋の収穫をしたりとか、そういうのをやってました。本当に農家さんのお手伝いとか。そうだから、農業体験ができるみたいなのが結構なんかいいところで、あんま日本にいるとそういう経験ってなかったから、まさかブラジルでこう農業体験できるかもなんてちょっと思ってもいなかったんで、そういう意味でも楽しかったです。ありがとうございます。最後に、こう世界旅したいなって人に向けて一言アドバイスお願いします。はい、やっぱり今海外行けないんで、みんなこう、まあ、思いを馳せるというか、こう行けるようになったらどこ行こうかなみたいな調べることがたくさんあると思うんですけど、もうこう時間があるからこそニッチな場所っていうか、今まで自分が興味なかったところに行った人の話とかも聞くのがいいなと思ってて、その中でこうたくさん今は選択肢を増やして、どういうところに行こうかなみたいなのをこう膨らませて、まあ、ワクワクしながら旅に、海外に行けるのを待つっていうのがいいんじゃないかなと思ってます。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。